国ごとの犬の特徴シリーズアフリカ編。バセンジーは俊敏で運動能力が高い。アザワクは日中40度を超える環境でも活動可能。サルーキはシルクのような毛で美しい光沢がある。ローデシアンリッチバックは頑丈で長寿。アフリカンビレッジドッグは環境に合わせた進化。